さあというわけで本日は寿司屋の斉藤さんにお邪魔しております。まさ斉藤だぞ。まさ斉藤だぞじゃない、いろいろ被ってんなお前は。え、何言ってんだ。ラジキはあのシシャモなんていうのがちょっと今水揚げされてるんで。うわ、シシャモの寿司。はい、北海道以外食べれませんよ。無理よこれ。この1ヶ月半ぐらいがちょうどあの水揚げのピークでして、でその間しかこうあの召し上がれないっていうネタですよね。なるほど、綺麗ですね。綺麗だね、色がもう本当綺麗。見てたい。じゃあどうする。でも1巻しかないから、ね、1巻だからね。殴り合いで決めたりして。いやいや、ちょっと大将の提案じゃないですよそれは。失礼しました。ちょっと包丁貸してもらっていいですか。なんでだよ。じゃんけん、じゃんけんしましょうか。最初はグッ、じゃんけんポイ、イエーイ。おお、麻雀牌じゃないんだからお前。やばい、うん、斉藤最高よ。うわいいなー、ありがとうございます。うわ、締めが完璧ですねこれ。最高のすね締めてる感じが。いや絶対美味しいだろうな。いくらでも食べられちゃうこれ。うわじゃあ続いて2ネタ目を。いくらでも召し上がれるということだったね。旬のいくらをだいぶあのランが成熟してきたんで少し粒が大きくなってきた。うわめっちゃ綺麗、はい、これはもうこれは絶対食べたい。宝石だ宝石。最初はグーじゃんけんパイ。いやー見事です。やったー。うわもう口の中でプチプチ。うん、いいや、絶妙の味付け。うわこれはまさにいくらでも食べられる。最後にさ、ちょっと自分が食べたいやつをさ、お出ししようよ。実はこんなところにこんなのも用意できてます。ちょっと待ってよ、これハムですかこれ。バカ野郎。やっぱり今やっぱりマグロは旬ですね。いやマグロ食べたい俺、はい、いや僕だって食べたいな。じゃあこれマグロ、じゃあ、あ霜降りの方から。うーいやー、きれい、綺麗ね。やば。じゃあ私からいただきたいですね。そうよ、霜降りだから。いや最高だ。うん、うまい。ずっと噛んでたよね、ずっと。なくなっちゃったよもう。溶けちゃうんだね、うん、やっぱり。うわ最高。イタコかよお前は。なんか取り付けたのかお前。いやうますぎるなこれ。うまい、やばいわ。改めて再発見させていただきました、うん、ありがとうございました。やっぱこう札幌に来たらね、絶対お寿司食べてほしいね。そうですね、うん、これはもう間違いないから。すすきのの寿司屋さん、うん、ぜひ皆さん食べに来ていただきたいと思いますね。寿司さんもどうでした。いやトシさんだよ。あなんでタカ&寿司になってんだ。寿司ボンバー。なんだ寿司ボンバーで急に。高原じゃねえよ。